こんにちは、ドクターチンです。丸暗記しない電気シリーズ制御工学編の第2回。今回はラプラス変換と伝達関数です。これは古典制御理論のイルハです。今回の動画の内容はラプラス変換とは何か、どのような変換方法か、概要を簡単に説明します。また伝達関数という考え方へ導いていきます。まずラプラス変換とは何でしょう。イメージで捉えましょう。考え方の原点はフーリエ級数です。任意の歪み波交流は基本波プラス2倍波プラス3倍波点々点というように分解できます。これは重ね合わせの理が成立するからです。ただし周期性がないとダメです。例えば図1のような歪み波があったとしましょう。ここで基本波の周期を t0 とします。これについて各周波数成分を図に示しますと、このようになります。すなわち直流成分、基本波周波数 F0 成分、2倍の周波数 2F0 成分というように表すことができます。つまり周波数スペクトルは離散値かけ離れた値になるわけです。次に周期が長くなるとどうなるでしょう。この基本波の周期が長くなった場合、すなわち基本波の周波数が小さくなった場合です。この場合にはこのように基本波の周波数2倍の周波数それぞれの間隔が狭くなっていきます。つまり周波数スペクトルの間隔がだんだん狭くなります。さらに周期が大きくなって極端な場合、周期が無限大の場合、単発波形の場合はどうなるでしょうか。このように周波数と次の周波数の間隔がどんどん狭まっていきますので、この周波数のスペクトル、これの間隔がどんどん狭くなっていきます。すなわち極限的には周波数スペクトルは連続になります。このことをフーリエ変換と呼んでいます。それではフーリエ級数の数式表示はどうなるか、これを見ていきましょう。ある基本波の周期 t0 としますと、基本波に対する各周波数は ω0 イコール t0 分の 2π です。この時にこの波形を式に表しますと、直流成分足すことの基本波成分足すことの2倍長波成分足すことの点々点と表すことができます。このように表される理由は、歪み波交流の基礎250908の動画で解説しておりますので、こちらをご覧ください。この級数ですね。これを級数を表すシグマを使って表示しますと、このように表示することができます。すなわち k が1の時には a1× コサインの ω0t プラス b1× サインの ω0t、
基本派生分ですね。2倍長波の場合には K が2、3倍長波の場合には K が3というふうに表すことができます。ただし、ここの係数 A0、AK、BK はこれらのように表すことができます。ここでは概要の解説にとどめますので、この係数の算出の根拠は割愛します。次に今このように表された三角関数を使ったフーリエ級数の表示。これを指数関数の表示に変えていきます。ここでオイラーの式を思い出しましょう。オイラーの式というのは E のプラス jkω0t 乗はコサインの kω0t プラス j サイン kω0t と表すことができましたね。この指数部分がマイナスの場合には、この虚数成分の符号がマイナスになります。この2つの式からコサインの kω0t とサインの kω0t はそれぞれこのような指数関数で表すことができます。これを使って先ほどのこの式、これを変形しますと、このように表すことができます。ただし、ここでの CK はこのように表示されます。ここでも概要解説にとどめますので、この CK の算出根拠は割愛します。さらに周期を無限大に広げるとどうなるかを考えます。指数関数のフーリエ係数 CK は先ほど表したようにこのように書くことができますね。で、ここで両辺を t 倍した tck に着目します。ここで t を無限大にしますと、指数部分の kω0 は連続量となります。この連続量をオメガと置きましょう。そしてこの時の tck を f の括弧オメガと書くとどうなるかというと、f の括弧オメガの括弧閉じイコール ft かける e のマイナス j オメガ t 乗を0から無限大までの積分したものと書き表すことができます。これをフーリエ変換と呼んでいます。次に、今お話ししたフーリエ変換、これについて考えますと、実はこれは収束しないことがあります。例えば例を具体的に考えてみましょう。fk が一定値 k の場合はどうなるか。そうしますと、この部分の積分は k かけるコサインオメガ t の0から無限大までの積分マイナス j の k サインオメガ t の0から無限大までの積分となりますね。ここで非積分関数ですね。この下線を引いた部分ですけれども、これは持続振動で時刻が無限大になっても積分は
収束しません。つまり、値が定まらないということになります。絵に描いてみますと、それは明らかです。第2項目を考えてみますと、第2項目は k×sin のオメガ t の積分です。持続振動するサイン関数の積分です。積分していきますと、無限大まで積分したとしても、その値は変動しますね。したがって値が定まりません。第1項目についても同じことが言えます。したがってフーリエ変換が定まらないということになります。ではどうすればいいか。それがラプラス変換です。t が無限大になって収束するように、この ft に e のマイナスシグマ t 乗をかけるという作用をしてみます。このシグマは実数です。つまり、フーリエ変換 ft×e のマイナス j オメガ t 乗の0から無限大までの積分という変換の代わりに e のマイナスシグマ t をかけた変換を考えます。つまり、重み付けの積分を行うということです。この方法を用いますと、先ほどの例ですね、ft が一定値 k の場合はどうなるか、これを図にしてみましょう。e のマイナスシグマ t 乗がそれぞれかかることになります。したがって第2項目考えますと、第2項目の非積分関数は k×e のマイナスシグマ t 乗×サインオメガ t です。つまり振幅が一定ではなくて e のマイナスシグマ t 乗で減衰していくということになります。つまりこの非積分関数の波形は振幅が一定ではなくてだんだん振幅が小さくなっていっていずれかはゼロに収束する、そういう関数です。これを0から無限大まで積分しますとどうなるかというと、いずれかは値が収束します。第1項目、コサインの場合も同じです。つまり、この e のマイナスシグマ t 乗をかけましたので、この変換では、e のマイナスシグマ t 乗かける e のマイナス j オメガ t 乗が出てきますので、指数部分をくくりますと、e のマイナスカッコシグマプラス j オメガカッコ閉じかける t となります。ここでこの指数部分ですね、シグマプラス j オメガ、これを s と置き換えます。そうしますと、新しくできた変換式 f のカッコ s イコール ft×e のマイナス st 乗の0から無限大までの積分という変換が出来上がります。これをラプラス変換と呼んでいます。そして fs イコール ft のラプラス変換と書き表すことにします。ここまでをまとめますと、時間についての周期関数 ft がある場合、k 時の周波数成分 k のオメガ0の f の和、これは三角関数になります。これは三角関数表示のフーリエ級数と言います。
次にこれを指数関数を使って表示を改めます。これが指数関数表示のフーリエ級数です。ここで周期 t が無限大になったとき、この時どうなるかを考えたものがフーリエ変換です。ただし、フーリエ変換が存在しない場合もありますので、そのために非積分関数に重み付けをして積分をしたもの、それをラプラス変換と呼ぶと。ここまでが今までのお話です。次にラプラス変換の有用性について考えていきます。ft のラプラス変換 fs はこのように定義されました。ここでこの ft がある関数 ht の微分、すなわち ht の同関数である場合はどうなるか、これを考えます。このラプラス変換は同関数×e のマイナス st 乗をかけたものの0から無限大までの積分です。これは掛け算の積分ですので、微分の方を積分したものかける元の e のマイナス st 乗マイナス積分したものかける e のマイナス st 乗を微分したものの積分と表すことができます。いわゆる部分積分法です。では部分積分法をちょっとここで寄り道して復習しましょう。2つの関数の積 u と v を微分しますとどうなるか。u×v の微分、これをプライムと表示しましょう。u×v のプライムは u のプライム×v 足すことの u の v のプライムです。したがって、この部分 u×v のプライムは左辺の u×v のプライムから u のプライム×v を引いたものですね。両辺を積分します。そうしますと、左辺は u×v のプライムの積分。右辺の第1項目は元に戻りますから u×v ですね。第2項目は u のプライム×v の積分となります。すなわち掛け算の積分は片方をある関数を微分したもの v' v' と見れば、これを積分したものかける元の関数引くことの u のプライム×v の積分ということになります。これが部分積分法です。では、先ほどの微分のラプラス変換に話を戻します。この部分、第1項目は ht×-e のマイナス st 乗に t イコール無限大を代入したものから t イコール0を代入したものを引いたものですね。第2項目、マイナス s は t の積分に関係しませんから、前に出しますと、プラスの s かける ht×e のマイナス st 乗の0から無限大までの積分となります。ここでアンダーラインを引いた部分ですね。これは
ht のラプラス変換ですから、これを hs と表しますと、この微分のラプラス変換は s×h かっこ s マイナス h かっこ0となります。ここで h かっこ0というのは元の関数の初期値です。正確に言いますと、第二種初期条件から得られる初期値です。古典制御においては、入力が0のときは出力も0ですので、この初期条件はないと考えて、残るのは s×hs です。つまり、微分のラプラス変換は、微分する前の元の関数のラプラス変換の s 倍になるということが重要なことです。すなわち、微分というのはラプラス変換における s に対応しています。同様に2回微分の場合には s 次乗に対応します。この対応関係、正弦波の定常状態では、フェーザーを用いたときに、微分は jω への置き換え、微分方程式を解いたときには、微分は p に置き換えるということをいたしましたので、これと非常に似ていますね。つまりこの3者は実質的に同じようなことを言っているということが注意点です。例えば例を挙げますと、ある K の入力 xt と出力 yt がこのような微分方程式で表されているという場合を考えましょう。ラプラス変換を用いますと、元の微分方程式は微分が s に変わるだけですから、a×s× y のラプラス変換 ys プラス b×y のラプラス変換イコール c×x のラプラス変換という代数方程式に変わります。したがってこの代数方程式からラプラス変換領域における出力 ys は直ちに求めることができて、このような形となります。この時入力 xs と出力 ys の関係はこの図のようにブロック線図で表すことができます。つまりラプラス変換を用いますと、出力イコール K 固有の式かける入力という掛け算で表すことができるというわけです。この時、この K 固有の式、これを伝達関数と呼んでいます。これが古典制御理論の根本です。はい、これでラプラス変換と伝達関数、古典制御理論のいろはというお話は終わりです。ご視聴ありがとうございます。次回は基本的な関数のラプラス変換について具体的に解説をしていく予定です。ではまたお会いしましょう。ごきげんよう。